どうも、漢検一級、準一級、ダブル受験芸人のキクリンです。はい、今日はですね、ちょっと短めの動画になると思いますけれども、ちょっとですね、私方針転換がありましたので、それを発表したいと思います。本日お送りするのは、改めて漢検漢字辞典と向き合うという動画でございます。はい、どういうことかと言いますと、前回の漢検の動画で最近の漢検一級難しすぎて、特に、対義語類義語とか一番厳しいのは大門さんの5選択書き取りがね、もう何から出てるのかよくわかんないんで、よかったら皆さん教えてくださいってことで、合格者の方とかにコメント書き込んでいただいたところですね、非常にいい意見いただきまして、いろいろありがとうございます。その中でも特に思ったのは、大見出し語を全部ちゃんとやっていれば、少なくとも6割、予診部8割ぐらい取れるはずだよって書き込みがありまして、そうなんだと思って、じゃあなんで私は最近それで取れなかったのかなって考えてみると、そもそも大見出し語ってなんだってところからもう一回立ち返ってみたんですね。大見出し語と言われるやつはですね、いわゆるこの漢検漢字辞典の中で大きくですね、立候されているというか、大きな文字で書かれていて、そこに意味があったりする。それが大見出し語ってやつなんですけど、もともと私が大見出し語って言葉を知ったのは、漢検一級の勉強された漢検一級模擬試験倉庫さんで、大見出し語 PDF っていうのがあったんで、それで初めて大見出し語って言葉を知ったんですね。で、そこにあった一級のね、漢字が入ってる大見出し語が PDF6 ページ分ぐらいかなに綺麗にまとめてあって、それを参考に勉強いたしましたら、対義語類義語とかね、5選択書き取りがほとんどそれでいけたんで、あ、これめちゃくちゃ役に立つな、これで大見出し語ってやつで、解けるようになるんだってね、非常に私それ役立ったし、いろんな合格者の方に役立っていたものなんです。今でも役立ってるものなんですが、そっから 4,5 年経った今のレベルで言うと、その PDF だけだと全然まかなえないという現状が正直あると思います。で、そもそも私は大見出し語っていうのをそれ全部書き出してくれてるんだと私勘違いしてたんですね。ところがその漢検一級模擬試験倉庫さんの大見出し語っていうのは、まあ一部抜粋なんですね。かなりの数抜粋してくれてはいますけれども、全部ではないんですね。で、その漏れてるところが結構出たりもしてるんですね、最近は。これはうがった見方ですけど、私的にはもしかしたら漢検協会の方がね、その有名ですから、漢検一級模擬試験倉庫さんのその PDF ね、それ見て入ってないやつ出したりしてんじゃないかななんてちょっと思っちゃったり、うがっちゃ、そう思ってる時点でダメじゃないですかね、不安になっちゃうんでね。なので、全ての大見出し語ね、これに載ってる全ての、特に出そうな、特に一級漢字が入ってる大見出し語を抑えれば、実際のところ、6割8割取れるという言葉をいただきましたので、じゃあだったらもうこの漢検漢字辞典中心の勉強に立ち返ってみたらどうだろうかと思ったんですね、私。そもそもこれで勉強してたはずなんですよ。ね。ただこれで勉強するのはね、あまりにも膨大で、なんかキリがないなと思ったんで、まあ、これも基本的には使ってはいたんですが、それをきれいにまとめてくれてるサイトがね、漢字提出さんとか模擬試験倉庫さんとかがあったんで、それを使って勉強してたんですけれども、今度範囲が広がったことで、さらにそこの、いろんなね、模擬試験倉庫さんだったらいろんな PDF とか、なんとか PDF、 常用語 PDF とかいろいろ出してくれてて、そもそもこれの量が多すぎるから、その中から抜粋してきれいにまとめてくれているサイトさんの情報をやった方が効率がいいと思ってやっていたんですが、今度その範囲がさらにね、5、6年前よりは倍ぐらいになってるイメージあるんで、それのために必要な PDF とかがね、いっぱいになってっちゃったんですね。それによって結局やらなきゃいけないね、私のパソコンに入ってるやるべき PDF がもう20個30個とかあるわけ。そう散らばってて、それを全部開いてやってっていうのは、煩雑になってるんで、正直ね。だったらもう大元となってるこの漢検漢字辞典を中心に、これの大見出し語を中心に出そうなやつに線引いてって書いてっていうね、その勉強をここで全部まとまってるわけだから、これに古事成語も入ってるし、四字熟語も入ってるし、まあ後ろの方のページにね、熟熟語当て字なんかもまとまってますから、もうこれを中心に勉強してた方が逆に今の時代は効率いいんじゃないかっていうね、この逆転の発想ですね。はい、そもそもこれをまとめてくれたものが広がりすぎちゃってるんで、じゃあこっちを一回やっちゃった方がいいんじゃないかと。はい、ということで、漢検漢字辞典を中心に勉強することにしました。一級はね、
なんかその方が結局効率いいんじゃないかなって気がしてきたんですね。で、それでつけた実力を試すために、関係サイトさんを使うのはいいと思うんですね。問題集として使うってことね。確認のために使うってこと。で、さらにこの関係漢字辞典で勉強するのにいいことは、なんていうのかな。こうやってめくってっていろいろ勉強していく中で、自分が欲しかった情報以外も目に飛び込んでくるんですよね。はい。綺麗にまとまってる PDF とかだと、なんていうのかな。余分な情報入ってこないですよね。綺麗にまとめてくれてるのは嬉しいんだけど、このめくったり探したりしている過程の中で、あ、こんな熟語知らなかったっていうのがね、目に入るんですよね。このね、漢検1級ぐらいの膨大な量になってくると、覚えてるか覚えてないか以上に、見たことがある気がする。見覚えがあるっていうのがね、実はね、最後の最後で勝負になってくるんですね。なので、いろんな熟語、この覚えてるか覚えてないかギリギリだけど見たことはあるっていうのの数を増やすことが、合格の微妙なラインで重要になってくるっていう経験をね、かつて私はしてますので。で、その頃は実際問題ね、漢検漢字辞典を中心の勉強してましたよ。よく考えてみたら、ここ2年ぐらい漢検漢字辞典あんま開いてなかったなと思ってね、原点に立ち返ろうってことですね。はい。確かにこうやって見てみるとね、三字熟語の大見出し語とか結構あるんですよね。三字熟語の大見出し語とかさ、当て字とかそういうの全部が、全てのジャンルがこうまばらにね、まんべんなくね、書かれてるんで、まあ、あいうえお順の漢字の順番に並んでるんですけど、まあ、この中で、まあ、絶対出ないやつとかもありますから、出る可能性があるやつに、蛍光ペンとかでペン引いてってね、それをバーってこう見とくっていうのが結構、もうもはや逆に効率ね、勉強なんじゃないかなっていう。出るやつ、出そうなやつ、出なそうなやつっていうのは私も経験でもわかりますから、あ、これって大見出し語であったんだみたいな発見がね、結構あるんですよね、こうやって見てみるとね。大門さん、最近の大門さんのね、ご選択書き取りね、どっからこの感じ出てんねんっていうのはね、実は大見出し語でね、普通にあったものだったりするらしいのでね、私がね、ただこの辞書で見逃してただけというか、辞書を見てなかったってだけの可能性がありますんでね、うん、改めてこの辞書中心の勉強に立ち返ることで、逆に効率のいい勉強になるんじゃないかと、今の1級レベルだと逆にその方が効率がいいんじゃないかという仮説のもとに、ちょっと勉強方針を変えてみたいと思います。はい。でですね、それに従いまして、私の漢検動画の方もですね、この辞書中心の勉強で、大見出し語をやってきますので、あ、こんなのが実は大見出し語だったんだっていうのをね、見つけたりしたら、そうですね、あいうえお順とかかな、あいうえお順とかでちょっと難しめ大見出し語の、まあ、問題というか、私の勉強のための動画に皆さんにもお付き合いいただくみたいな形になると思いますけど、はい。この漢検漢字辞典中心の大見出し語の動画みたいのも作っていきたいと思いますので、漢検1級を勉強する方はぜひそちらの動画も楽しみに、していてくださいと。ということでね、かなり早めの前言撤回になってしまいましたけれども、勉強のですね、漢検1級の勉強の中心は漢検漢字辞典に私してみますよということですね。まあ、この漢検漢字辞典との付き合いってのはなかなか難しいんですけどね。いきなり漢検漢字辞典からね、初心者、漢検一級勉強の初心者はね、まあ一応買った方がいいですけど、基本はやっぱりこの問題ね。まず基本の参考書、公式参考書を買って、過去問本やって、で、それの意味のわからないやつとかをこの漢検漢字辞典で調べるとか、問題で出たやつの熟語を探して線を引くってところから始めていくといいと思いますよ。使い方としてはね。いきなりこれを中心の勉強はちょっと危険だと思います。はい。膨大な量すぎるんでね。で、問題で出たやつとかを熟語を引いていって、だんだん色が蛍光ペンで引いていくとだんだん埋まってきますから。で、そんな中で、その隣に似たような熟語ある。あ、こっちも出そうだなっていうのをどんどん語彙を増やしていくっていうのに、使えるのがこの漢検漢字辞典ですね。古事ことわざとか当て字熟字群とかも後ろの方に実はまとまってたりするので、まあ、そういう意味でも使いやすいということでございます。常連の皆さんもね、この漢検漢字辞典、自分はこんな風に使ってるよみたいな、そういうことがありましたら、よかったらまたコメント欄で私を指導していただけると嬉しいです。以上、人の意見を聞いてすぐに自分のやり方を変えてしまうキクリンでした。